どうも、しのじ、こじまじっくというわけでございまして、今回はですね、九州佐賀にあります、整理収納アドバイザーのキーコさんのお宅にお邪魔しております。よろしくお願いいたします。さあ、これまでですね、玄関、リビング、そしてキッチンも見せていただきました。まだ見ていないという方は、ぜひともチェックの方よろしくお願いいたします。さあ、今回なんですが、ウォークインクローゼットを見せていただけるということで、皆さん楽しみにしておいてください。それでは参りましょう。こじまじっくチャンネル、スタートです。では、こちらですか。はい。ここにあるんですね。こちらキッチンです。すぐ隣がファミリークローゼットになります。すごい、これも考えられてるよ。いいですか。はあ、ファミリークローゼットは中が約 4.4 畳なんですけれども、はあ、広い。中にはこういった棚があったりハンガーで洋服を掛けるスペースがあったりということで、はあ、いろんな収納方法ができるようになっています。こちらが、ランドセル置き場で主に使っている棚になるんですけれども、はい、通常子供たち帰ってきたらここにランドセルを置いたり、はあ、その下に習い事のバッグを置いたりで、ここに教科書を置くんで、ここで時間割りをして予備室の準備をしたりっていうような風に使ってます。服以外のものも動線を考えて収納されてるんですね。そうなんです。ここって本当に帰ってきてからもすぐ近いしっていうことですよね。そうなんです。ただいまで帰ってきてここに荷物を入れる、はあ、で手を洗いに行くっていう流れで、ああそういうことか。クローゼットの奥側が洗面になってるから、そこも考えてるんだ。だからただいま帰ってきた、ランドセル置いた、でこっち側で、手を洗うっていう行動動線になってるんだ、うん、クローゼットの中にこういう風なものを収納するって思わないですもんね。そうなんです。そう、クローゼットって本当に名前じゃあるんですけども、うん、リビングにあると便利だけど、そこだとちょっとごちゃごちゃしちゃうかなっていうものを隠す収納スペースとしてこの場所を選びます。で、リビングに近いメリットとしては、うん、まあ、宿題ですね。リビング、ダイニングに近いんで、うん、宿題するときもさっとここに荷物取りに来て、うん、必要なもの持って終わったらまた戻すっていうことができるのと、そちらに先ほどご紹介した、うん、そのエマウォールの壁があって、うん、そこに時間割をいつも貼ってるんですけども、うん、時間割がここにあるから、あれ見ながらこういう風にして明日の学校の準備ができるという、だからこの高さだったんだ。そうなんです。ちょっと低いなと思ったんですよ、うん、こう見るからだ。そうなんです。可動のこういう風な、こういうバッグね。そうなんです。こう増えてくるのよ、習い事ごとに増えてくるから、こういうスペースをちゃんとあらかじめ用意しておくとね、いいですもんね、うん、で、はい、大人だってやっぱり荷物を置くスペースがいる。で、こちらが私の荷物入れ、うん、こちらが主人が帰ってきたら雑魚さんのカバンを置くというスペース。なるほどね。これだからパッとこういう充電とかできるようになってると、はい、スマホの充電、仕事用のスマホがあるんでそこで充電できるように、奥にコンセントがあって、うん、コンセントはもう一つ上、こちらにプリンターを置いてるんですけど、うん、プリンターも充電が取、電源が取れるようにということでコンセントを作ってました。なるほどね。今ここにランドセルあったんですけど、うん、そのランドセルの反対側にも棚を作ってもらって、こっち側にも収納があるんだ。で、はい、子供が行くときにいるのがハンカチ、ティッシュ、うん、そういったものをここにそれぞれ、あの子供一人ずつ棚ケースを作っているので、ここね、はい、こういう感じで、さあ出るときにハンカチ、ティッシュ持って出発っていうような流れで、これもだから行動動線ですよね。ちゃんと考えてね、あるといいですもんね。で、あとは子供がノートがなくなったっていうときに、うん、スペアのノートだったりクリアファイルだったり、そういうのここにノート用なくなるのよ。で、その下が、はい、掃除機置き場になってます。で、場所が実はこだわったんですけど、おうおう、掃除機ってどうしても食べこぼしとかでリビングダイニングで使うこと多かったりすると思うんですけど、はい、私同じぐらい使う頻度が高いと思ってるのが、あのドライヤーを使う洗面所なんですけど、髪の毛がどうしても落ちてしまうのが気になるんで、なので今ここがファミリークローゼット、その奥が洗面台のスペースになってるんで、そのキッチンにもリビングにも洗面台にも近いっていう場所で、ちょうど今この場所を
ちょうど中心なんですね、これが。家の真ん中に掃除機を置いておくと掃除しやすいんですよね。どっちでも使えるようになってるんだ。で、こちらが、はい、こちらが洋服をかけるスペースになります、はい、今、ランドセル置き場が花のこちらスペースは子どもの洋服中心に置いてまして、うん、今はアウターが多いですけども、うん、まあ、子どもたちの服今畳んでる収納してますんで、うん、まあ、畳まないアウターをここに上下2段に棚を分けて入れています、はい。このね、この L のところも実はすごい使いにくいんですけども、ちゃんと端から端までパイプを通して使ってらっしゃると。 L の部分ってこうどうしても使えなくなるんですよ ね、うん、ね。もうだからうちはここはもう基本的にはかけないスペースにしようと思って、うんうんうん、その代わりここに鏡を取り付けて。なるほどな。ここで最終的にチェックして出かけることができるという、うん、で、そしてこちらの奥は、はい、はい、こちらが大人の服をかけてるエリアになります。はいはい、で、まずはハンガーパイプですね。ハンガーパイプがあって上に棚板をつけて、はい、で下には、無印の衣装ケースを置いてるっていう形になってます。これご夫婦の服ですか、はいはい、そうですね、普段使う洋服がここにかけてまして。やっぱり服も厳選されてんねんな。だって僕一人でこれ以上ありますもんいや、もうよく使う服だけを出して、うん、やっぱり持ってるけど着ない服っていうのもありますんで、うん、そういったのはこちらに畳んで入れるようにしてます。ここに置いているのがですね、うん、パジャマとかもうちょっと着ていいかなみたいな、うんうんうん、2日くらい着ていいかなみたいな時用に入れるカゴだったり。そう、こういうスペースね、大切なのよ。もう、もうちょっと着ようかなっていう服どこに置いてますみたいな質問よく、ね、うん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 、ありますもんね。一時置きね、そうする場所があるとすごい便利なんですよね。もう一回着たいパジャマ、うん、もう一回着ていいかなっていう洋服、うんうんうん、なんかをここに置いてますね。なるほどね。この上も便利よね、うん、そうなんです、上はこの下に入っているもののシーズンオフがこちらに入るようにして使い分けてまして、はい、もう私の分、主人の分、子供たちの分というようにずらっと上に入っているのがシーズンオフの。だから本当にこの空間で、うん、もう春夏秋冬問わず全ての服が収納されているような感じですもんね、はいはい、もう衣替えでどっかに持ってったりとか、うん、持ってきたりとか、そういった手間なくてもここで全部終わるようにしてます。でこういうさ、細かいとこやけどさ、こういう角あるじゃん。でこういう衣装ケースを出し入れするとどうしても傷がついちゃうからさ、こういうのやっとくといいですよね。そうなんですよね。傷だらけにちょっとなりそうだったので、うん、つけて、でやっぱり気兼ねなく上げ下ろすようにして。確かに。そしてこの収納棚の後ろもこういうふうな感じで服がかけられるんですね。うちは主人の仕事用の作業着だったり、あとは、夫婦のアウターですね、冬場のものなんか、うんうん、ちょっと使う頻度今はないっていうものをこちらに置くようにしてますんで、うん、ほとスペースを分けてるんです。よく使う、普段使うのものをちょっと今は使わないものという感じで。またまたかかりますもんね。かかります。素晴らしいね、ようできてるわ。行動動線をしっかりと考えてらっしゃるんですね、はい、そしてこの奥にも扉がありますけども、こちらが、うわー、すごい、こういう作り、はい、洗面脱衣室になってます。そっか、ここからつながっていってるんだ、はい、うわー、すごーい。なんでさっきほどあの子供がランドセルを置いて手を洗いに来るっていうお話だったんですけど、うんうん、はい、ランドセルを置いてもう身軽になってここで手を洗って、でリビングに戻っていくっていう動きをするようになってます。そっか、回遊できるようになってるんですね、ちゃんと。なるほどな。うわー、すごい。終わりました、開けました。ここでこの場で干します。すぐ洗濯、そうなんです、干せるようになってるんですね。最高、この行動動線を考えられた収納ですよね。ここを、はい、へこみは、これはちょっとミスでしょ、これは。ちょっと。違うんです、ここ、ご視聴いただきありがとうございました。コジマジックの会社に片付けてほしいという方は、先着5組だけの季節限定キャンペーン、またはお得なお試しパックをご利用ください。片付け上手になりたいという方は、24時間いつでもどこでも受験可能な e-learning 集権にチャレンジ。今すぐチャンネル登録をして概要欄をチェック。